ずんだもんと運動、ずんどうチャンネルへようこそなのだ。僕と一緒に音楽に合わせて楽しいエクササイズをしようなのだ。初めての人は概要欄のチュートリアル動画がおすすめなのだ。今日は強風オールバックで運動するぞ。今回はキックノーツでスキップをするのだ。僕の動きを見て真似するのだ。外で瞬間終わったわ。あれってはいいのに進めない。風強すぎて来なくなり、定期的にオールバック。何か見えたけどしっかりやっていくのだ。リズムに乗っていくのだ。地下に潜りたいなって思いました。風さえなくなればあったかいのに、いいよずっと座りたいなって思いました。いやいやと外出たらハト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 大乱闘。あ、外で瞬間終わったわ。ではいいのに進めない。風強すぎて来なくなり、定期的にオールバック。よく動けているのだ。楽しんで動くのだ。外出た瞬間終わったわ。ではいいのに進めない。風強すぎて来なくなり、定期的にオールバック。外で瞬間終わったわ。ではいいのに進めない。風強すぎて来なくなり、定期的にオールバック。神の強風オールバック。イエイ。あともうひと頑張りなのだ。イエイ。スキップ難しかったのだ。でもできたら絶対楽しいのだ。何度もチャレンジしてみてほしいのだ。頑張ってみるよって人はチャンネル登録、高評価よろしくなのだ。登録してくれたらダイエット成功間違いないのだ。そのためにめっちゃ運動するのだ。ぜひチャンネルにも遊びに来てほしいのだ。たくさん曲を用意して待っているのだ。僕に歌ってほしい歌のリクエストとか難易度についてとかコメント気軽に書いてほ